指名手配されているただ一人の政治家、日本国民党代表、前葛飾区議の鈴木信之です。今日ね、これ見えるかな、従軍看護婦慰霊祭青葉園ね。先ほどね、6月21日、毎年この日には荒木司法局長がね、いつも呼びかけて、まあこれ引き継いでるんだね、いや従軍看護婦の皆さんからね。で、この青葉園っていう霊園に行って、いつも慰霊碑の前で、慰霊祭をやって、婦人従軍歌というね、歌を歌って、そして、慰霊の思いをね、そこで、手向けて、お花それからお線香とね手向けて、やって慰霊祭を営んでます。で、この青葉園というのは実は山下法文大将の副官の方が作られた霊園でね、この慰霊祭、慰霊碑の従軍看護婦慰霊碑の横にはね、山下法文閣下大将のお墓がね、立派なお墓がある、そういう日が6月21日なんですね。旧ソ連って書いてあります。今のロシアですね。まあ旧ソ連というのはね、ウクライナも旧ソ連でね、あそこにはウクライナにも抑留されたし、レジネフとかフルシチョフ、あの辺もウクライナ人やったかな、まあこう言っちゃなんですけど、この時代は一緒ですよね。まあでも今ウクライナにね、早く降参しろ、負ければ負けるというか、降伏して戦争をやめればいいじゃないかなんて発言する政治家が、いたんですね。まあいるっていう方がいいかね、有名な方ですけど、今はそっか、議席持ってないのか、あの元知事市長はね。だけどいかにね、いかにロシアに降参したらひどい目に遭うかというのが、この看護婦の皆さんの受けたね、終戦後ですよ、終戦後に受けた数々の蛮行、ここに表されてるんじゃないでしょうか。彼女らは、看護婦ということでね、じゃあロシア人の看護もしよう、ですけれども、その看護しようということで、連れ出されんだね、数名ずつで帰ってこない。で、ある時逃げ出して帰ってきた人が、実情を話したら、これは、看護婦じゃなくて慰安婦にされて、いたと。しかももう自分は、性病を移されてね、もう国には帰れないと。だから皆さん行ってはなりませんと。そしてみんな自決するわけですよ。この従軍看護婦っていう立場はね、実は2つあって、現地で採用された看護婦さんはまさに皇軍兵士と同じ扱いの従軍看護婦なんですけれども、赤十字でね、現地に行った方たちというのは従軍看護婦なんですけれども、実は従軍看護婦の立場にないというかね、あくまでも赤十字、つまりそれによって靖国神社に祀られてる祀られてないの違いがあるわけですね。ですけれども、この青葉園でね、慰霊されてる看護婦の皆さん、ソ連軍の蛮行に遭われてね、虐殺されたと言ってもいいですよ、自決ですけれどもね。でもこういう悲惨な、結末を迎えた皆さんがいるということを忘れちゃいけないし、これが、ロシア人のね、やってきたこと。なあ、これアメリカだって、どこだってね、確かに、ひどいことするやつらいるんだけれども、
まあ、戦争に負けるということはね、いかに悲惨な目に遭うかということが、この看護婦さんたちの、物語に秘められているんじゃないかなと、鈴木は考えます。だから負ける戦争をやっちゃいけないけれども、簡単に負けたらいけないんだよ、ロシアの恐ろしさ、ロシアの非道さ、そしてロシアの残虐さ、これをやはり忘れちゃいけない、ウクライナだってどんな目に遭うかわからない、だから徹底抗戦するわけですよ。でもしかしたらウクライナは自分たちも旧ソ連邦でやってきたからね、ロシアに降伏したらどんな人生の結末が待ってるかというのを知ってるのかもしれないね、自分たちもやってきたからね、だって北朝鮮のミサイルだってエンジンウクライナ製だし、中国の空母だってあれはウクライナ製ですからね、愚痴言うようですけれども、それだけにね、こういう、従軍看護婦だけじゃなくてシベリア抑留では、大変なね日本人がひどい目に遭ってきたわけですけれども、こういう終戦後の、蛮行、残虐な行為を行うのが、ロシア軍ということもね、私たちは忘れてはならない。そしてお隣にね、お眠りになられている山下法文閣下大将のお墓、山下法文大将はフィリピンで死刑されたんですね、フィリピンで刑死された、閣下ですけれども、この山下法文閣下の罪状がいっぱい挙げられてますけども、フィリピンのマニラでの市街戦というのがあります、大東亜戦争最大の激戦地でね、山下大将は、マニラをね、戦火の場所としないため、市街戦の場所としないためにね、非武装地帯としようとしたけれども、上官はそれを許さずということで、マニラの市街戦になった。その他にもはっきり言って、勝った者が、憎たらしい、日本軍を制裁する意味の戦争犯罪裁判、特に山下裁判の検事側には一人も法律家がいない、軍人裁判ですよ、マッカーサーはね、なんせフィリピン軍の元帥ですから、そこを追い出されて叩き出されたから、恨み骨髄なわけですね。でもこの山下法文閣下のねお隣に、フィリピンで亡くなられた大将のお隣にこの慰霊碑がある、2つ並んでるんですね、ぜひ機会あったら、さいたま市にある青葉園に、行ってみてはいかがでしょうか、鈴木信之もね、毎年荒木志保さんに、呼びかけ、られてね、慰霊碑、慰霊祭に参列させていただいてます。ロシアの残虐性、非道性、そしてロシアの蛮行を絶対に忘れてはならないと、このことをね、この従軍看護婦慰霊祭の日にね、鈴木信之は繰り返し日本国民の皆さんに、訴えさせていただきます。